フィーパビ兵庫フィールドパビリオン。今日は辰野市で手延べそうめんの魅力を体験します。そうめん今の季節にぴったりやんね。赤坂お手製の黒そうめん食べる？気持ち悪いから食べません。ちゃんと美味しいそうめん食べに行きましょう。兵庫フィールドパビリオンとは県内各地の活動の現場、いわゆるフィールドの魅力を地域の人々が発信し、多くの人に来て、見て、学び、体験してもらう取り組みです。2025年開催の大阪・関西万博を機に国内外に発信しています。このコーナーではフィールドパビリオンをフィーパビという愛称で呼び、リポーターが体験リポートします。今回は暑い夏に食べたいそうめんについていろいろ体験できるフィーパビ。いらっしゃいました、いらっしゃいました。こんにちは。案内してくれるのはそうめんの里の藤木さんです。まずこちらですね。こちらは揖保乃糸のテーマ館であります揖保乃糸資料館そうめんの里です。おう、そうめんの歴史や伝統的な製法などそうめんのことなら何でもわかる資料館なんです。この中ご覧ください。真ん中のね、縄のようなお菓子、おお、サクベイっていうんですけれども、これがそうめんの原型だったと言われています。へー。奈良時代に中国より伝わったこのサクベイ、当時は宮中のもてなし料理として振る舞われていました。ここ播州地域では江戸時代から生産されるようになったと言われています。こちらの方ですね、あの辰野の地方というのがですね、そうめんを作るのに適した地域だったんです。へー。はい、揖保乃糸の名前の由来になった揖保川の水は軟水系のお水で、色の白いおそうめんに仕上げることができるんですね。そしてこの播州平野で育った小麦、はい、そして中心蔵で有名な赤穂のお塩、はいはい、材料がすべて近くで揃っていた。なるほど、はい、そして冬場はあの雪がね、あまり少ない気候条件のいい地域でしたので、あの外での天日干しに適していたというのがございます。完璧やん。そうです。完璧の土地にここが。続いて昔ながらのそうめんの作り方を学びます。先ほどから何度か申しましたが、材料の方は何でしょうか。忘れてる忘れた。材料、材料、小麦と水と塩ですね。そうです、材料。はい、それらの材料をこね合わせ、はい、渦巻き状に切っていくところ。こう切ってたんですね。これ面白い、はい、5センチぐらいの幅に切っていってるんですけれども、同じ幅に切っていくのはとても大変な作業でした。5センチの帯状に切り出した麺生地をさらに細く紐状にしていきます。そして左側の人形の手元をご覧ください、はい、なんかなんかしてますよね。こちらね、麺にね、よりをかけている作業でございます。より、はい、麺をねじってよりをかけ、ゆっくりと時間をかけて伸ばしていくことでコシのあるそうめんが生まれるんです。ここで160センチぐらいに伸ばして、さらにまた2メートルぐらいまで伸ばしてというような、そういった作業が入ってます。そんなに伸びるんですか。はい、どうしてもね、おそうめんの状態というのはその時々で違いますので、その時の天気とか湿度によって乾き具合が違いますので、その状態を見ながら伸ばしていくというのが大変な作業です。現在はほぼ機械化されているそうめん作りなんですが、この小分け作業や最終チェックは今も人の手で行われています。今回フィーパビではこの小分け作業が体験できるんです。船を漕ぐような感じでぐっと引いては乗って、引いては緩めを、伸びてる伸びてる、はい、怖いよ、怖いよ、頑張るわ、はい、ネタで言うとね、こんなもんですか。開いて、あ、開いて、はい、開いて閉じて、開いて開いて閉じて、開いて閉じて、開いて閉じて、あ、すごいすごい、あ、すごいね、結構力入れますね。マスター、大きな方の穴に入れてください。うわ、怖いよ怖いよ、あ、細いもの、うわ、うわ、あ、うわ、ちょいちょい切れてる、うわ、あ、うわ、なんと難しい、すごいですね、やっぱ職人さんすごい、めちゃめちゃ切れてるやん、ごめんなさい。
笠川さん。いや難しいね。これは繊細かつ手間暇かかる作業なんですね。そうなんですよ、ね、なんか気軽に食べてて申し訳なかったなって。そうやね見て赤坂さん、身も下ブチブチ系になってるからめちゃくちゃ難しいから。ちなみに皆さん、そうめんを止めるこの帯にいくつか種類があるのをご存知ですか？こちら赤い帯、こちらね、これ上級品っていう紐の糸の全生産量の8割を占めるロングセラーの商品でございます。でそちらの今度黒い帯、特級とかもございます、はい、ご神物用ギフト商品として百貨店さんとかで取り扱っていただいている、こちらですね、材料の小麦粉がより上質の粉を使っているんですけれども、あとですね、麺が細くなっています。上級赤帯はおよそ400本、特級黒帯はおよそ480本と、その細さに違いがあるんです。実際食べ比べてみると、おいしい、うん、めちゃくちゃおいしいです。やっぱこれです。喉越しがいいね。次は黒帯、特級品でございます。ではいただきますよ、はい、いかがでしょう。わ、うん、違いますか、うんうんうん、細いからなんていうの、プリッと感というか、小麦の香りがより一層、うん、で、まあ、細くする分麺の辛みとかもちょっと違ってまいりますし、ね、確かに食感がちょっと変わりますね、はい、うん、より繊細な感じがしますね。でももうどちらも美味しい。そうめんの里では流しそうめんも体験できるんです。おー楽しい楽しい、回ってきておっしゃー、来たー、取りました。たまらん、おいしいね、本当においしい、ほらまだまだまだ残ってるよ、これほら、ね、うん、これ家族連れとかでも楽しめますね。そうですね、うん、ご家族連れの方がすごくね、ご利用いただいてますよ、うん。あっちにはなんか本格的な流しそうめんも見えてるんですけど、はい、あちらね、スライダーそうめん流しと言いまして、こちらの中には4テーブルを使っていただいた方だけの特典になっております。やりたい、すくい上げていただけるということで、やりたいです、やりたい、どうです。ということで、スライダーそうめん流しを体験。来た来た来た、おいいですね。いや取りすぎやわ。来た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 、おい、よし、いやー、おいしい。テーマパークですね、ここは。楽しいし、楽しいし。あー、取れたー。ちょっと取れた。よし。フィーパビの体験プログラムではないんですが、ちょっと変わったそうめんのメニューをいただけるんです。お待たせいたしました。そうめん巻き寿司でございます。すごい。これ、おそうめん？そうなんです。コシが強くて細いイボの糸だからこそできる一品。甘酢につけたそうめんと椎茸、卵焼きなどの具材を海苔で巻いたそうめん巻き寿司。そのお味は？わあ、なんか新感覚。口の中でほどけるような食感。そう、ほろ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 って。そうなんです。味はお寿司なんやけど、食感がおそうめん。さらに、揚げ麺に。揚げてる、何？めっちゃ面白いやん。そうめん、はい、そうめん、そうめんを油でカリッと揚げ、温かいお出汁でいただきます。カリッとしてて、もちもち感すごいですね、うん、そうなんです、うん、口入れすぎたわ。気づいてたよ。すごいいくなと思って。ちょっとおそうめんの可能性がまた広がりますね。おそうめんっていうのは、たかがそうめん、されどそうめんってございます。すごく大変なんですね、作るの。今でもその人の手で大事に大事に作っているおそうめんですので、はい、そういったところをね、皆様に感じていただいて、よりね、あのイボの糸の、まあ、おそうめんの魅力っていうのを分かっていただきたいなっていうのが私たちの思いです。はい、私もこれから一本一本噛み締めて食べたいと思います、はい、今ちょっと噛んでたけどね。噛み締める前に噛み締めた感じの噛み締めました。あ、そうですか。今回ご紹介したフィーパビは、手延べそうめんの小分け体験。皆さんもぜひ遊びに来てね。また県ではこれからも地域の皆さんと一緒にフィーパビを増やしていこうと体験プログラムを募集中です。
詳しくはホームページをご覧ください。